彼のその試合やった時のですね、一番思ったのはですね、その、パワーボムですか。パワーボムはですね、それ以来、日本人レスラーがほとんどのレスラーを使うようになりましたし、またエラリアとあれも結構きつかったと思います。自分は、テキサスからテリー・ゴーディを、よく知ってましたので、テリーにですね、こんなこと言ったことはございます。テリーよ、あんた誰かに似てるねって自分言ったわけですね。え、誰に似てんだやつって自分に言いますから、あなたとによく似てるよって言ったことです。二足の青春、おりゃ。俺チャンネルのやつです。おりゃ、いかがお過ごしでしょうか。俺チャンネルの本編を始めさせていただく前に皆様にご報告がございます。3月より俺チャンネルを始めさせていただいて、今回で、とうとう皆様のおかげで、登録視聴者数が1万人を超えました。うりゃ。これからもですね、プロレスを中心に自分のできる範囲でですね、いろんなジャンルに挑戦したいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。それでは俺チャンネルの方に移りたいと思います。今回はですね、14歳でプロレスにデビューした男の話です。日本でいうと14歳っていうと、確か中学校2年生ですよね。中学校2年生ですね。プロレスにデビューってまあ信じられない話ですが、彼は14歳でデビューして、日本で暴れ回ってですね、皆さんもうご存知でしょうか。そうです、テリー・ゴーディのお話です。テリー・ゴーディはですね、14歳でデビューしました。題しまして、テリー・ゴーディはプロレスの申し子。おりゃ。おりゃ。自分とテリー・ゴーディが初めて出会ったのはですね、ダラス時代です。1981年の11月ですか。その頃テリー・ゴーディはですね、フリーバーツと言いまして、マイケル・ヘイズとですね、ダディ・ローバーズですか、それと、テリー・ゴーディの3人でですね、その当時、フリッツ・フォン・エリックのその息子たち、エリック兄弟とですね、構想をやって、すごくお客さんを、入れた実績を持ってる、当時、花形のですね、ヒールレスラーでした。自分もその時はヒールやってましたが、全然叶わないぐらいですね、彼らはトップヒールとしてですね、ダラスに君臨してました。おりゃ。テリー・ゴーディを語る前に、簡単にですね、テリー・ゴーディのプロフィールを、ここで申し上げます。彼らはですね、1961年の4月23日生まれだったですかね。そして、出身地がですね、テネシー州ですね。そして本名がテリー、レイ・ゴーディですか。リングネームは日本では人間魚雷とかですね言われてますが、彼はテリー・バンバン・ゴーディとかですね、まあいろんな名前リングネームがありましたが、フリーバーズになってからテリー・ゴーディになったような気もします。身長体重ですが、結構大きいですね。193か4ぐらいですかね。
体重も140キロぐらいございまして、あの体ですね、結構、強でして、ドロップキックやったりですね、あのパワーボムっていうんですか、パワーボムも、今でこそ日本人は結構やってますが、最初のこのパワーボムを、やったのはですね、テリー・ゴーディだと思います。テリー・ゴーディは、パワーボムやって、ね、投げっぱなしではなくてですね、プレスこうした後にですね、そのままホールに持っていくというような、本来のこのパワーボムのスタイルですね。それで、彼は、持ち味として得技にしてました。あとはですね、ドロップキックやったり、その、バックドロップですか、ルーテーズやったりですね。あとは、魚雷ラレアトって言いまして、相手をコーナーに振って、コーナーに相手ぶつけておいて逃げられないようにしてですね。それから、振ってすぐ追いながらですね、相手にラリアットをくれるという、まあ一つの、ゴーディーならではのオリジナルの、ラリアットですね。それ確か、日本テレビの若林さんかなんかが当時、人間魚雷という名前でですね、彼を呼んだんじゃないかと思いますが、そのような技をたくさん持ってましてですね、結構、プロレスラーとしては強な男でした。おりゃ、彼のデビューはですね、14歳です。14歳で、デビューしてですね、それから翌年に、マイケル・ヘイズと出会ってですね、マイケル・ヘイズがちょうど2つぐらい上だったんでしょうか。そして意気投合してですね、フリーバーズというチーム名を作ってですね、あっちこっちこう転戦してですね、特にこの、南部ミッドサウスが多かったんでしょうけど、その辺を転戦してダラスに落ち着いて、ダラスで結構長い間、トップレスラーとして、彼らはやってました。日本ではですね、あんなこう感覚でバンバン行くようなこうプロレスでしたが、アメリカではですね、まあ、ちょっと異なってですね、もうちょっとエンターテイナー的な、プロレスをやって、またこのインタビューもですね、フリーバーズはうまかったです。ですからまあ日本人も同じですかね。日本にいるときはガンガン行きますが、やっぱこう向こうのアメリカの方行くとですね、選手もやっぱりどっちかっつったらエンターテイナーを目指してですね、やるようになるわけです。これはまあ国が変わってところ変わればプロスも変わるのと同じように、みんなそうなってくると思いますが、そんな感じでした。テキサスにおいて、トップヒールをやってたフリーバーズですが、フリーバーズはですね、どこに行っても人気がありまして、そのフォン・エリック兄弟ですか、そこの、ケリー・デビッドと、テリーですか、この選手たちとですね、構想を繰り広げてたわけです。自分らはヒールですから、ヒールドレッシングルームにいましたけど、とにかくですね、マイケル・ヘイズとテリー・ゴーデはよく喋ってました。よくそんな話題が尽きないんじゃないの、よく喋ってるなぁと自分でも思ったぐらいですね、よく笑わしたりですね、二人で、関西のこの何て言うんですかね、家計漫才みたいな感じでよく喋って陽気な、フリーバーズでした。あの控え室であんだけこう、楽しく喋ってるということはですね、やっぱこの南部の人間ですから、このビールとこのバーボンウイスキーですか、これ大好きなわけですね。ですからこうアルコール残りながらですね、ある程度こう試合やったりしてたんじゃないかと今だから思いますが、そんな風に思ってます。おりゃ、日本においてのテリー・ゴーデーの初来日は1983年の8月、全日本プレスにおいて、テリー・ゴーディはデビューしたわけですが、相手はですね、
テリー・ドリーのファンクスのインター試合、テリーのインター試合ですか、それの対戦相手としてですね、スターハーセンと組んで、彼は若いですが、大抜擢されたわけです。若くてもですね、テキサスでは十分活躍されて、そしてまあ、全日本プロレスを理解させるのは、十分なぐらい、推薦したわけです。もう折り紙付きですね。皆さんもトリエゴーデのそれ以来の活躍は、十分ご承知だと思うですが、彼はですね、1988年にですね、スタン・ハンセンとパートナーと組んでですね、世界タッグとかですね、最強タッグを優勝して、90年、91年とスティーブ・ウィリアムスと組んで、世界最強タッグ2連覇してます。それでかなりですね、そういった実績は彼は持ってます。またシングルにおいても、1990年6月5日にですね、ジャンボ鶴田さんの持ってた当時の三冠ベルトをですね、挑戦して、ジャンボさんからダッシュしてます。これはですね、外人としては多分初めてだと思いますが、そのくらいこう前世にはですね、力がありました。テリー・ゴーデと自分をやったこの試合の経験上ですね、彼はなかなかの若さでですね、ああいう一大身長が大きくてですね、才能がある一大はですね、なかなか自分は外国人選手でも、いないと思ってます。彼はですね、とにかく、自分の技をよく受けてですね、そしてまた自分をアピールする子は完璧にこうアピールしてですね、メリハリがすごく上手で、プロレスラーとしてもすごくダイナミックでですね、見てて自分も気持ちいいぐらいいいぐらいですね、爽やかなプロレスをやってました。おりゃ、その頃ですね、自分は、テキサスからテリー・ゴーデーを、よく知ってましたので、テリーにですね、こんなこと言ったことがございます。テリーよ、あんた誰かに似てるねって自分言ったわけですね。誰に似てんだやつって自分に言いますから、あなた長州力さんによく似てるよって言ったことあるんです。長州、長州とか言って、最初のうちは信じてなかったみたいですけど、徐々にこう、改めてこう長州さんの写真見た時にですね、テリーも自分で思ったんじゃないですかね、俺やっぱ似てるのかなと思ったんで、まあテリーの方が身長全部大きいですが、ほんとこの、頭の毛ヘアですか、ロングヘアで、すごく長州と似て、それ以来ですね、彼はどう思ったか知りませんが、サソリ固めも得意技にしてですね、よくサソリ固めやって、まあ、ステップオーバーしたときは、ぐっとこう、サソリが入ったときはですね、ほんと長州さんによく似てました。そして彼もまんざら嫌じゃなかったんだと思いますけど、長州力そのものでした。まあ余談ですが、長州さんの真似と言いますと、人間魚雷ラリアットってございますが、あれじゃなくてですね、ロープに振ってラリアットするときもですね、あえてその予告として腕をこう回しながらですね、ロープに振ってラリアと、ほんと長州さんみたいなラリアとしたのこともあると思いますが、そのくらいですね、長州さんって言ったことに気をよくしてたような感じを受けました。おりゃ、全日本プロレスで活躍されてたテリー・ゴーデーはですね、それ後、1993年の8月にですね、自分はその時も全日本プロレスには、いませんが、突然ですね、心臓停止っていうんですかね、停止になってですね、危篤状態になって、病院に運ばれたことがあったわけです。その時にはですね、全日本プロレス側としても、過去に、デビッド・フォン・エリックが、不慮の死を
巡業中の日本の東京ですね、至ったことがございますので、馬場さんも相当この神経質になってですね、テリー・ゴーディを即、アメリカへ返したわけですが、それからですね、テリー・ゴーディは、しばらく来日をされなかったわけです。その原因はなんだかまあわかりませんが、馬場さんからしてみればですね、会社からしてみれば、やはりこの突然、そんなような病気に至った場合はですね、どうしてもやっぱそういうことが過去にあったわけですから、当然これは、やっぱり、敬遠してですね、様子を見ると思いますよね。それ以降、1年後にようやく再来日を果たしましたが、その時のテリー・ゴーディはですね、かつてのその活躍してた頃の、全日本プロレスで活躍した頃のですね、テリーとは全く違う別人のような動きになってですね、ちょっとこう、関係者も落胆したわけです。それを最後にですね、全日本プロレスのリングに上がることなくですね、テリー・ゴーディは、インディー団体に回っていったわけですね。特によくこう来日したときはですね、IWA ジャパンですか。それとか、あとは、テリーさんとこの、WAR ですね。あそこへ1998年ぐらいですかね。久々に、テリーさんと試合やったんじゃないかと自分は思ってますけど。結果ですね、テリーのその心臓病は、治ることなくですね、痛みますので強い薬を飲んでですね、さらに悪循環で悪くなるっていうことで結局回復しなかったんですね。残念なことにですね、本当回復されればよかったんですが、しなかったわけです。日本に来て彼と対戦したわけですが、彼のその試合やった時のですね、一番思ったのはですね、その、パワーボムですか。パワーボムはですね、それ以来、日本人レスラーがほとんどのレスラーを使うようになりましたし、また人間ラリアート、あれも結構きつかったと思いますし、そういう意味では、日本においてのテリー・ゴーディの影響力というのは、相当なものだと、自分は思ってます。残念なことに、彼は、2001年の、7月16日ですか、去年40歳で行ってしまいましたが、本当にですね、14歳から、デビューされて、プロレスをやって、そして40歳ということは、彼こそが、プロレスの申し子ではないかと自分は思ってます。若くして亡くなられたテリー・ゴーディさんのご冥福をお祈り申し上げます。今日はここまでです。最後に俺チャンネルよろしく。おりゃ。